私たちにとって脅威であり致命的よ。今すぐ更生させないといけないわ。あとサッカーの仕返しも兼ねてね。というわけで、裁判を改定する。は？えいや。は？なんであたいこんなところいてるの？被告はチルノ、原告は白霊霊の及びその他の人々、弁護人はなし。被告はたびたび暴力的な発言及び不快な行動を繰り返し人々の気分を阻害した。よって公共の福祉に反するため被告は有罪とする。これ裁判じゃねえよ、一方的に決めてるだけじゃねえか。何？あたい有罪なんて？有罪になったらどうなるの？戦争条件犯罪防止条例に基づき、被告は禁錮無期限。何？もしくは無期限の赤番。赤番ってなんだよ。てかもしくはとかある？以上で裁判を平定する。ちょっと待ってよ、どうにかならないの？なお被告が保釈材料として住所氏名確定書、親のクレカ情報位置情報アクセス権をこちらに譲渡した上で判定文を書けば被告を保釈するものとする。しょうもないものに混じってとんでもねえもの混ざってんぞ。判定文あとはよくわかんないけど赤番されるのは嫌だしドロップ書けばいいよね。わかった、それら持ってくるよ。まあ、できるのお前はまだわからんと思うけどな。保釈はやめかけ、YouTube赤番でいいだろ。大丈夫、とりあえず判定文だけでも書くよ。あたいはとても悪いことをしたと思っています。謝っても許されることではないと思っています。けど許してください、お願いします。あなたのアカウント凍結を解除しました。再び利用することができます。今度は運営に率先して協力お願いします。運営って何なの？お前なんかサービス提供してんの？ありがとうございます。これからもよろしくお願いします。やばい、洗脳され始めてる。静粛に静粛に。うっせーな、お前誰だよ。平気の皮かぶった別人だろお前。クククククククはははははは、クククさすが察しがいいわね、マリサ。そうよ、こいつの名前はゴルバーチョンチターリン。私が仕入れた魔獣よ。クク、こうすることでチルノは一生に関わる傷跡を残すことになるわ。お前やっぱり最低だな、おい。うるせえ、これは私たちの命に関わる問題だろが。さあ、ゴルバーチョンチターリン、チルノの個人情報を片っ端から搾取するのよ。あなたたち二人とも黒、地獄に落ちなさい。ちょ、待って、これに。あれ、あたいの罪は？警察は？あんな奴らのデタラメに付き合う必要はありません。まあ、終始よくわかんなかったけど、とりあえず解決したみたいだぜ。サンキュー、エイキ。いえ、私もチルノに話があります。え、話って何？いいですか、あなたはまだ知識が浅い。ネットには非常に強力な力がある。長くなるな、これ。帰ろっと。ちょ、待って、マリサ。先帰らないで。ここで学ぶ意志がなければあなたも苦労ひって。方向に落ちれば己も身を滅ぼ